ちなら思いっきりサッカーできる気がするよね。若林くん、俺の挑戦受けてもらうよ。この俺からゴールを奪ってみろ。決まった。僕は三崎太郎、よろしくね翼くん。絶対取れ。俺を止めたいのなら死ぬ気でかかってこい。この春休みに俺たち運命の出会いをしたってわけだ。この試合必ず勝つ。待ってろ全国。僕も南葛だよ。今日転校してきたんだ。必ず俺の実力を見せつけてやる。いっけー。君たちになってもらうよ。ボールと友達に。